方は戦に敗れ、都を逃れて吹雪の中を今いずこ、せめて御事を祈りつつ、すがりつく子を抱きしめる。時は昇れよ切なかろう。昔思えば夢幻か、この絵くれたけ紫香る御所のうち、音に聞こえしかの君と愛を育ててきたもの、なぜに悲しみの定め。おたけびあげてあらむしゃが、表通りをかけてゆく銀歯の響きに血も凍る。父を求めて牛は噛まるが、火のつくように泣き出せば、今はか音は紙左、かかさまこわやとすがりつく。あなんとしょう時はの御前の黒髪が、吹き込む風に揺れている。母と呼ぶにはあまりにも赤く、あまりに美しい。花に無用の北山おろしの、おおおお、冷たさよ。時は様、金王丸は無念じゃ。なんとお話ししてよいか。河野殿は坂東に落ちて再起を図ろうと決心なされ、周りを守る家来衆は武勇優れた者ばかり32名。八瀬から大原へ出て両下越えして近江の片田へ出ましたが、途中口押しや落ち武者狩りの盗賊どもに襲われてちりぢりバラバラ、ついに殿に従う者8名。吹雪の中を尾張の国は地下を降り、内海の長田忠宗の館にたどり着き、ほっと一息安堵の胸をなで下ろした。その日は12月29日の大津午後に、明けて正月3日の朝、風呂を進めた忠宗と入れ違いに3人の刺客が左右から襲いかかり、殿は血潮の中でこと切れました。昨日の味方が今日は敵、計り難きは人心、己に憎き三人はたちまちその場に切り伏せて結露を開いて逃げながら、殿の日頃の
ことは思い起こして泣きました。我にもしものことあらば子供を頼むと今一度時はに伝えてくれるよ殿の。必死の親心守らねば泣き屋のお方へ愛すまぬ不問の妻の心意気牛若丸を懐に二人身の手を引き大和の国の叔父を頼って落ちてゆく。きさらぎとかのことなれば寒さ厳しく肌身を刺して嵐に凍る道芝の氷に足の皮破れ流る獅子雄も哀れなり。されど都の立て札に子供を連れた時は御礼直ちに名乗り出たまえ。逆らう時は母親の命はなしと覚悟せよ。子供の愛か母への子か愛と子との板挟み所詮逃れぬこの立場おじの泣きながら母の命を助けん覚悟を決めて六波羅へ。そのな驚く清盛様はどんなお方でござろうか。ごくごくとして身に迫る裁きの庭の恐ろしさ。まずは嵐から日の海か。おう、そなたが常磐の御勢か。清盛や源氏の忘れがたみを伴おうて自首したは首相であるぞ。誰ぞ、庭は冷たい、上に上げて縁座を与えてやれ。その右の子が今若、左の子が音若、抱いた赤子は牛若と申すのか。父は出るか。幼子にとって母の乳房は命じゃ。孫での親孝行に清盛は負けたわい。母を連れて帰るがよい。だが時はよ、三人の子は出家をさせて弓矢を取らせるぞ。人の幸せは戦うことではない。また会うこともあろう。剣後で暮らせよ。方と知らなんだ。男心の見事さに女心が揺れ動く。今日の都に春の風